よし。
こんなもんかな。これでだし汁を入れる。だし汁ってこれでいいんかな。だし巻きのおでん、だし汁100ミリ、めっちゃいい匂いする。なんか少ないような気がするな。弱火で。ちょっと辛。砂糖。砂糖は全然足りてない。弱火すぎ。なんか小さじ2と小さじ2じゃちょっと量少ないじゃん。これでちょっと辛いかな。からお詫びでなんかこの白いとこ混ぜんねんと。白いとこ混ぜて白いとこを先に落とす。白いとこだけを落とす。ああ、手が取れた。白身を先に落としてっていうところ混ぜて、この上にたぶん辛い弱火で。これでボス。もうできるかな。
硬い方がええねんな。中がわからんがついつい開けたくなる。醤油入れすぎたな、ちょっと。じゃ普通にめちゃめちゃうまそうやん。もういいか。味が辛いかもしれんけど、なんか見た目は美味しそう。あと10秒。9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。よし、はい、できました。できました。これと、じゃあ、はい、盛り合わせます。親子丼かい、これ。ちょっとだしがちょっとなくなってしまった。よっしゃ、はい、出来上がり。